by my Abenomics。今まさに憲法というのはですね、日本という国の理想と未来を語るものではないかと、このように思います。戦後日本の憲法改正運動の原点は岸信介さんなんですよね。俺をバカにするね、母親を絶対に返すと。じゃあ超えるって何かと、憲法改正。母親はさ、父親は相談に差し出してきた。私が驚いたのは日本メディアの対応ですね。